歌舞伎俳優の市川海老蔵さんが2022年2月28日自身の SNS を更新。夢を見て悲しそうだった勸玄君の様子を綴った。この日海老蔵さんは、私もですが勸玄も今日は朝苦戦中と就寝中の勸玄君の姿を公開。気持ち痛いほどわかるよと理解を示し、ギリまで寝ようとコメントした。続けて更新したブログでは、今日はどうもカンカン夢を見たらしいと明かし、久しぶりになんか悲しんでますと勸玄君の様子を説明。どんな夢見たか想像つきますと述べ、抱きしめるしかないなと綴り、ブログを締めくくった。